粋な感じに結ぶっていうのも、一つの手なんですけれども、もう一つは、甘辛ミックス、この着物がそうですね辛だとしたら帯を甘くするっていうのも一つの、ファッションの法則なので、この粋な着物に甘い感じの帯結びをしたいと思います。今日は粋な着物に、リボン花結びというね可愛い結び方で甘辛ミックスコーデにしたいと思います。用意するのは半幅帯、今日は薄めのリバーシブルになっている帯を選びました。お花を作るのでねちょっと薄めの色でやってみますけれども、お好みで。そして半幅帯、まず手先ですね、手先の部分は自分のウエストから手を目いっぱい広げた長さまで取っていただいて、それを、巻いていきます。自分が回ります。帯を開いて左手で送ってあげながら右脇に挟んで右手で引きます。その時に帯の下線ですね、ここ引っ張ってあげるとキュッと締まりますね。そして回ってきて2周目も左手で送ってあげながら右手で下線の部分、こちらになります。ここね、こことここ、こことここですねを引くとキュッと締まります。そして右脇から帯を折り上げて手先を垂らします。垂らした手先で結びます。結んだら横に1回ひねってか横に1回引いてから、縦に結び目を縦にします。でこちらの肩にかけておきます。そして、こちらですね、白い方上にしたいのでこう紫になっている方をこちらの左手にかけてここで蛇腹にします。1回3枚になりました。そしてこれはウエストの幅ぐらいですね、自分のウエストの幅ぐらいのボリボンを作り、タレは垂らしておきます、後で使います。そしてこの折った3枚を結び目のところで谷山谷で折り、リボン結び、ここでリボンを作ります。手先を下ろしてそれを結び目に通します。通したら上に一度キュッと上げますね。でここの段階でおリボンの形を整えます。一つ目のおリボンに、中に1枚入っているのでね、これ下に引いてもいいですし上側でもいい、私の場合は下に引きますけれども、ここで形を整えます。リボンの形を整えます。そしたらこの手先ですね、手先を半分に折って真ん中持ったら右側から左側に同じ場所、この手先ですね、同じ場所に通します。こちらからね迎えに行ってあげてください。はい、でここでリボンを開きます。2つ折りにしているのでここのリボンを開いてあげてください。この時、このリボンは上にねなるべくこう上に羽が上に行くようにするとバランス的に可愛いです。そしてこれで羽が1枚2枚3枚4枚になりました。ダブルリボンの形ですね。であと余った垂れ先をこれねこう折るんですけど、ここに手を入れて折り上げてここに挟むですね、挟みます。斜めに挟んでいって
上からはちょっとギャザーを寄せると花びらみたいに出ます。そしてこれが今斜めに挟んだだけです。挟んだだけなんですけれども、リボンが1つ、羽ですね、羽が1つ、2つ、3つ、4つ、中に1個、1枚ね、5つ、6つ、リボン花結びの完成です。帯締めをしても可愛いと思います。こうした状態でここにかけます。一応後ろで軽く仮留めしておきます。後で直します。でここで帯揚げをかけておくと、お花リボンがね上のところから落ちませんので、可愛いですし、いいと思います。はい、それでは先ほどと同じように手人に挟んでギャザーを寄せて花びら作ります。ここも花びらになってます。羽、花びら、花びら、花びら。花びら、そしてここからも花びらが出ます。ここは色がちょっと変わってて、これただここに挟んだだけなのでね。はい。そしてこれで出来上がりですね。リボン花結び、リボン花結びの出来上がりです。これを、回します。で回すときに帯締めもね